やべえ。一番醜い姿で死んだ。どうせもう捕まえるポケモン限られたし、食い物使いどころ5倍なんで、ハイパーボールの威力。オッケー、素直ないい子だ。まあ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 、全然嘘でしょ。よろしく、グリフ絶対。こいつ、お前ってやつは、お前ってやつは。早足。この距離をお前、この距離連れて行く必要なかっただろ。4本くらいだったぞ。ダークトリニティの無駄遣いすんな。あいつらいなくても俺から話しかけたし。何しに出てきたの？これ勝負すんのか？ダークトリニティを使い、君たちのことを調べた。チェレンは強さという甘い理想を求めている。ベルトやらは誰もが強くなれるわけではないという悲しい真実を知っている。君はどっちに収まっていない、いわばニュートラルな存在。ニュートラルゲームな。それがいいらしいんだ。え、俺強さしか求めてないけど。ベルとかと同じ思想。甘っちょ、あいつこそ甘いわ。チェレンの方がまだ共感できる。ここで勝負を挑んでこないあたり、お前もう終わってる。おいえ、ま、行く先々にベル3人ぐらいいるんじゃないか。ストーカー女軍団。はい。こんなところまで来ていいのか。ポケモン好みの電気をしっかり。じゃあもしかしてベルがこれたっぷり静電気浴びた後に、俺もなんか反対側の静電気、ベルがなんかあの浮いてるさ石の電気たっぷり押し付けといて、その後に俺があのビリビリまとってる方の電気をさ身につけたら、ベルがうーんっつってくっついてきて離れない。あー、幸せ卵とかいいんですか。ありがてえ。幸せ卵ありがたすぎる。幸せ卵もらえるんだ、ストーリー中に。わ、これはちょっとあれだな、未来見えてきたな。シビルドンの、いやこいつらはちょっとシラスのために取っとこう。一度に要点を全部言ってくれないか、そのいちいち引き止めなくて。あ、ギアールもここで出てくるのか。ギアール、バチュル、テッシ、あ、強いね、ここのポケモン。そう思うと。ナットレイ、シビルドン。ギギギアール、デンチュラ。あ、早い、早いよ。あ、そこのあれですか、モンスターボール取ってくださいってこと。この先に下りの階段がある。それでプラズマ弾がお前を待ち構えてる。ぶっちゃけダークトリニティってどういう存在なのか俺わかんないんだけど、あいつら何なの。毎回大した距離じゃないんだよな、誘拐するけど。しかも帰れるし。このおっさんはね、なんかトレーナーじゃない匂いがする。これ金の玉おじさんの匂いがする。でも一応後にしよう。は？ダークトリニティってデントとポットとコーンなの？え、それ本当に？嘘？あいつらなの中身？え、でもさ、ポケスペで戦ってたよ。ちなみに言うと。ダークトリニティ VS、ポットとコーンとデント戦ってたけど。あれは何？自分のドッペルゲンガーと戦ってたのじゃあ。そういう話？ポケモン都市伝説って言ってた。あ、そうなんだ。
ジムリーダー集合に来なかったからそういう、あ、そうなんだ。羽休めだ。レベルで覚えるんかい。待って、技、技どれも強いんだけどこいつ。まあ一旦エアスラは忘れさせとくか。一応空を飛ぶで代用できるし。明日から始まってうす。明日じゃないよ、もう今日。日付変わってるぜ。お前らは明日仕事かもしれないけど、今こうやってゲームしてる。お前らがなんか憂鬱になりながら毎朝早く行って電車とかに揺られてる時間、俺は寝てる。なぜか大人だから。お前らみたいなガキは一生懸命こんな時間まで起きてね、朝ね、寒い中やっぱ学校行かなきゃいけない。俺はこたつで寝てる。なぜか大人だから。何があった？これ何があったのこれ？なんで？俺がお前ら煽ってる間に何があった？なんかとんでもないことになったけど。視聴者の怒り買った？今。確実に何かとんでもない事件起きてたよね。こいつらやっぱ気合がちげえわ。今まで死んでったやつらと気合がちげえ。可能性に満ち溢れてるわ。空飛べなくなったー。ねえ、なにこの、おいズレック、こいボロボロだよ俺のパーティー。なに今の一連の流れ。ちょっと、いやもうな、待って、きついって、きついって。本当にきついんだけど。プラチナからの落差、じゃダイパリメイクからの落差、えぐすぎる。こんな難しいゲームだったっけこの縛り。思わせぶりかよあのチキン。よし、これトレーナーだし、倒してからじゃないと回復しないパターンね。さすがに大丈夫だろうけど、なんかちょっと不穏なの出てきたよ。誰が空飛ぶの俺のパーティー。ね、俺のパーティー誰が空飛ぶの。ちょっと、はい、飛ぶわ。お前が飛ぶんだよ。お、俺って、俺僕ですか。さてと、こんな暗い気持ちでチラス探索この後は思わなかったよ俺。何レベルの知らせに粘ればいいですかこれ。ちょっと俺調べながらあれ行くろ。空を飛ぶ、空飛べるポケモン探すわ。他にBW に存在する空飛べるポケモン探すね。みんなはシラスが出るように応援して。多分もうタイプかぶりを気にしないとか無理かもね。これかぶっちゃうかもね。まあ最悪俺が飛ぶわ。チャリで、チャリで俺が飛ぶわ。BW で飛べるポケモン、ケンホロ、ココロモリ、シンボラ、アーケオス、スワンナ、ゴルーグ、ウォーグル、バルジーナ、サザンドラ、ウルガモス、トルネロス、ボルトロス、レシラム、ゼクロも捕まえればいいのか。そういうこと。
27の27の27の。しかも押す。しびしらす久しぶりに見たな、このドット。これラストのクイックボール使います。おい、たった3回出たぞ。結局持つべきものはしらす先輩。一冊仕事に頼むぞ、頼む。すべての愛を込めて。群れで行動するポケモン、電気を作る機関を持ち、ピンチになると発電する。群れてるんだ。これはちょっとどうしよう、名前。こいつゼクロムか、もはや。あ、待って、俺あのね、え、誰かさ、テラフォーマーズ読んでた？アドルフだっけ？電気ウナギでクソかっこいいキャラいなかった？2位の序列2位のやつ、アドルフって名前だっけな。アドルフだよね。え、あいつクソかっこよくなかった？テラフォーマーズ、あいつが死ぬまで神漫画だから、ね、これアドルフで。あ、エリートトレーナーかわいいな。これ EW か。頑張れアドルフ。この頼りない後ろ姿。え、技強くね？技普通に強いじゃん。これ体当たりとかしかないかと思った。いや、多分これあれだよな、経験値テーブル高そう。めっちゃ序盤全然育てないやつないの、これ。これそのめんどくさいけどフルで入れるわ、経験値。いや全然経験値入ってね。39無理だ。あれ、危ねえ、危ねえ、危なすぎ。なんでそんなことするの。どうしてそんなことするの。今ので死んでたらもう終わりよ、本当に。なんだよ追い打ちって。そんな技剣盾にねえんだよ。幸せ卵持たしてるよ。幸せ卵持たしてこの交代が一番経験値ある。あれ同じかな、どうだろう。学習装置持たして引っ込めるのとこの幸せ卵持たして引っ込めるのって同じ？違うか、幸せ卵の方が多いよな。うん、いや絶対多いよ、1300。39だろ。ちょっとほんとに39か。エルフン、しかもなんか強い、さっきから、さっきから強い、出してくるポケモンが強い。そろそろサルドも進化しそう。まだフェアリーテープないから。強い、風起こし持ってんだけど。つらい。この人生つらい。急所当たりすぎや。いや大丈夫、ティアワンがいるから。いや勝とう。綿胞子だったのうざいな、これ。プロトーガとかいう謎のポケモン出てきた。プロトーガってさ、え、プロトーガってあいつ頑丈？プロトーガ
うわ、アドルフで勝てる。プロトーがアドルフで勝てそうじゃない？どうせ頑丈で一発耐えられるんだろう。いつ活躍すんの？今でしょ。アドルフチャンスだよな。どうせ上取ってるし。チャージビームでいいよ。130のはず飛んできたけど、急に終わった俺の旅。ちさすがに回復しろ。一応頑丈ケアする。塩水って何？なんで、え、塩そもそもなんでチャージビーム外したんだ。頑丈じゃねえし、しかも頑丈じゃねえし。どうすんのこれ。スパークは、カメ B 高すぎて B 高くて D が弱いポケモンね。二角取れないんよ。だからチャージビームにしたんだけど外した。本当に終わったことない？ゴビットってまだ先？だいぶ地面枠は空いたから地面枠兼空を飛ぶ枠でゴルーグありなんだけど、そうだから潜りはいいなと思ったけど、地面枠せっかくだからゴルーグに使おうかなと思って。枠とか言ってる場合、いや確かに枠とか言ってる場合じゃないな。確かにもうなんかタイプかぶりがどうとか言ってる場合じゃないわこれ。緊急事態だわ。いまだかつてない緊急事態だこれ。今までの中で一番やダントツで絶望的だわ。何これ、本当にこれ今から6番目の自分マッチ行こうってやつのパーティー。いっそ全滅した方がまだいいんじゃないかっていうぐらい希望ないんだけど。ドリューズはね、まあ、なんで嫌だかというと、あ、ありだな。ぶっちゃけありだな。いや、ありだ。27最大か？ごめんやったわ。ごめんやったわ。あ、モグル使えなくなっちゃった。ガチでやった。俺鋼タイプ混ざってると思っちゃった。え、俺今頭おかしくなって。あ、やったわ。あー、使えなくなっちゃった。普通に等倍かと思って打った。耐えると思って打ったんじゃなくて、その弱点だと思わなかった。いや、マジでわざとないんだけど。ほんと、いや、わざとであいつ殺すとかやってる余裕ないんだけど。29だ。え、これ敵討ち合える？もうクイックボールないんだけど俺。ハイパーボールだったら一発でいけるかな。もうハイボール投げるか、なんかいっぱいあるし。頼む頼む頼む。え、これさ、粘られてオーロラビームとか打たれるのもきついんだけど。
もう野生のポケモン一体捕まえるのも命がけだよ。やったー、やったー、よかったー、救世主現る。ガチでこいつ救世主だ。あ、よかった。何にしよう。あ、ピノ、ピノかわいい、ピノにしよう。ピノだこいつ。さあピノちゃんの性格はいかに。こいつも技に死んでんだよな。ピノおとなしい、物音に敏感、かわいい、なんとも言えない。え、雪なだれあるんだけど。雪なだれ威力120みたいなもんじゃん実質。ギアルか、あとはじゃあ楽としては。ここの27レベルのギアル捕まえる、壁として。やっぱね、持ったわ今回の旅で。壁って必要だな、いざって時の壁はなんだかんだ必要だな。正直ボールの消費をひよってた、俺は怖がってたボールがなくなるのけど、もうそういう問題じゃない。であいつよ、あいつがやばいんだよ。あいつがやばい、あいつがやばい。ここ大丈夫、ここ大丈夫。長すぎだろ高速時間。電気の石見てた、みんな今10秒、後隙でかすぎだろ。なんで俺あれ動かす間お前止まれよ。なん電球石動かしてる間こいつ動くの。本当にあるし、死んだけどこれアクロバットで。いやこれアクロバットでロジオ死ぬけど。そういう場合はどうすればいい。でも死ぬしかないこれ。もうアクロバトル死ぬけど。シラス捨てても、てかこれシラスしかワンチャンなくない。ピーのクッションピーのクッションま？で、これピノクッションか？ガチでガチでピノクッションじゃねガチでピノクッションな気がするんだけど。それしかなくない？あ、なんかワンチャン、ワンチャンある、ワンチャンある、ワンチャンある、それはワンチャンある。通れ！でも進化の奇跡戻したから、俺進化の奇跡持ってるからこいつ。オッケー。弱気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 。神。神すぎる。ナイス急所。あ、ピノ捕まえてよかった。あぶねあぶね。博士ポケモンちょうだい、なんでもいいから。27。それはでかい。さすがにエナボ耐えるでしょこれは。こいつは鋼タイプだ。急所当てなくていいんだ。捕まえよう。まあ壁としてね、使うかどうか分かんないけども、まあギアでもやるやつだから、より好みしてる場合じゃねえんだ。よし、だいぶパーティー強くなった。
だいぶ強くなったわ。あ、これでいけるわ。あ、いけそういけそういけそう。あ、だいぶ、あ、だいぶ戻ってきた。感覚が。さっきまでね、五感が失われてた。とりあえず、耳は聞こえるようになったわ。名前どうしよう。ヘビよ。急に愛着湧いてきた、そう思ったら。なんでエミアなんだろうと思ったら、別にアンリミテッドブレードワークスってこと。 UBW にしてればよかった。あ、ごめんなさい、俺ちょ名前変えるか。名前ちょっとこいつあと UBW にするわ。うん、 UBW だ。エミアではない、どちらかといったら UBW の方。ごめんな、待たせて N。この洞窟いろいろあったんだ、俺も。N よ。それも解放してくれねえか。疲れたよ。ポケモンを解放とかじゃなくてさ。俺を解放してくれ。頼むよ。もう正直、この電気のホラー穴でしか、ポケモンを採取してないこと考えたら、そう、N も同じ縛りでやってるから、大したことね。こいつが頑丈で耐えてダイバー破滑をしたらもう終わり。頑丈で一発耐えて、まあ、そこはいいです。あー、オッケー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 。 N ポケモン下手だわ。まだコンビネーションが取れてないわ。ポケモンレンジャー同士さ、互いに手を取り合っていこうぜ。で、回復薬も使えない。さ、ロゼオがさ経験値もらったところでこいつ次の風呂に何もできないんだけど。でもお前が進化しないと誰もアドルフを育成することができない。バチュルって虫技ある。でもバチュルですらちょっと嫌なんだけど。バチュルすら嫌だ。ピノいけるか。バチュルタイマー、何この弱そうな戦い。雪なだれ相手先手。青曲、あ、よかった、虫技ちゃんと持ってる。危ねえ。進化の奇跡で威力120よ。強い。ピノ強い。サスピノ、これはいける。バチュル以外はね、言うて大したことなかったんで。バチュルを警戒してるってどんだけ俺のパーティー今弱いんだよって話だけど、まああとは正確に狙って飛び切りを当てるだけ。お前頼むぞ。お前の飛び切りから始まったストーリーだこれ。電気の石での悲劇は全部それがトリガーだった。しっかり狙って当てろよ。これ知らねえだろ、お前一発じゃ。で、鉄のトゲ痛くて、鉄壁積まれて、回復とか持ってなくてよかった、相手が。ここ外したらパーティーの開催。OK。ゴミみてえな経験値しかくれないんだけど、N の手持ち弱すぎて。まだこいつ俺にこの地獄を歩ませるつもりだ。こんなんじゃまだ旅は終わんねえぞと。なんでこれ。電気ショック、ギア操作ってなんだ。ああ、はい。電気ショック、ギア操作、締め付けるチャージ。エミアの強さ見よう。エミアが、特防、特防御、はいはい、はい、ね。それで、アドルフが、アドルフ、君が、なんだろう。ああ、勝てる。勝てる。これなら勝てる。お前でもやれる。まあ、これはちょっとスパークから入れようか。はい、ワンチャン麻痺になって、チャージビーム外すんで。ないね。もうこれ半減なんだ。痛くない。全然痛くない。で、あと残ってる技も4分の1なんで、このギア操作ついて。しかも命中あれないし。全然大丈夫。2回救助とかあったらやばい。え、まあまあまあ、俺のダメージ計算間違ったね。 OK、 帰ろう。十分頑張ってよ。お前はもう十分頑張った。よし、 OK、何の犠牲も払わずにクリアか。よかったよかった。あ、進化した。
進化か。37かと思った。ここで進化は熱いよ。お前ここで進化は本当に熱い。やったー、芽吹いた、春が来た俺にも。かっけー。ウッドホーンが37か。よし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 。どうした、トレーナーであることを苦しく思うまま戦っていっても勝てないのか。こんなことで真実を研究できるか。伝説のポケモンと友達になれるものか。ベルー、ハトウボくれ、博士もう一体ご参加くれ、なんでもいいからくれ。もうポケモン、お前らの思想どうでもいいんだわ正直。この世界がどうなのとかまそういう話じゃねえんだ。うわ、白状のやつだな。この状況の俺を見してるか。私今アララギ博士のボディーガードだから、俺のボディーガードしてくれよ。アララギ博士一体の方が強そうだよ今の俺のパーティーよりも。ガマゲロゲとかいうポケモンクソ欲しいわ今俺。あ、ガマゲロゲ欲しい。あ、ガマゲロゲ欲しい。ガマゲロゲ欲しいわ。あ、ガマゲロゲだ。あ、ガマゲロゲだ俺これ次。あ、ガマゲロゲだ。ガマゲロゲその辺にいない？ 7 番目のとこ次か。あー怖い、怖いよ、怖かった今。チェレンがもう来たかと思った。おー、ギアルを見つけて俺なかなか取れ。あ、いいね、ギアルを見つけたことによって評価があったわ。ポケモン図鑑がパワーアップした。なんだ、あーそういうね、エチエチすぎんな、フードドットの時点で。こうやってみるとちょっとフード挑戦する前に、まだ挑戦できる体じゃねえんだ俺。また今度にしてくれ。今のこの不甲斐ないパーティーを見ないでくれ。フードにこんな姿見せたくなかった。私その前にやるべきことがあるの。見てこの後ろドット絵でもわかるさ、ケツのムチムチ具合。確かにこうやって見たら褐色なんだな、ちゃんと。全然昔褐色って思わなかったけど。僕知ってる、この辺にトンボ帰りがあるんだ。何ここ、ここジムリーダーか。この辺にトンボ帰りがあるって知ってる。覚えるわ。ここ濃い草むらとかある。ちょっともう終わろうかと思ったんだけど、ちょっと散策してみるか。この辺調査してみよう。ポケモンレンジャーとしてやっぱその現地のね。待って、やばいこと言ってなかったこいつ。マジでやばいこと言ってなかった。おい、ふざけんなよお前。無理だって、なんでよりによってこいつ、あ、強すぎるよ。シビシラス堂々と真ん中おるけど、どうだ、もう無理だろこれ。おい、これ無理だろ。ちょっと待って、シビシラス帰れお前。いや、ここでエミヤが生きてくる。ここでエミヤが生きてくる。頼む、ちょっと、なんでよりによって唯一見つかったトレーナーがトリプルバトルなんだよ。あー、でかいじゃん、うまい、交代読んだ。はい、半減5つ目でダメージ与える。あ、どう忘れ関係ないよ、どう忘れ関係ない。誰一人として犠牲、当てる、落として。お、落とした、さすが A100。 アードルフ30なる。さらにでもこれあれなんだよな、120ないんだよな確か、威力攻撃食らった後じゃないと。まあまあそんなもんですよ、そんなもんで。え、でもこれは少なくともこいつは倒せる、心森は絶対倒せる。みんなで協力して心森倒して、エアスラそっちか。あ、痛くない、進化の奇跡硬い、こんなにレベル差あるのに。
なんでこんな勝てんだ。こいつらまだ一段進化目なのに。三段進化の一番最初しかいないんだけど。シビシラス、ギアル、ピノはやばいわ。これは勝ったわ。あぶねえ。レベルだけだったわこいつ。危なすぎた。あまりにも強敵。あぶねえ。でここは下げよう。ちょっと一応ちゃんとアイテムを外れたとかなんで、一応アドログに変えて、まあ、経験値もうまいしね、こっちも。おい、トリプルバトル注意報なかったぞ。よくこのメンバーで勝ったよこれ。大事件起こるとこだった。2体の死は覚悟したわ。あ、ハートの横、ここか。どいつだ。メモリアルガール、こいつだ。なんかロゼオ、なんか一発逆転のメガホン。メガホンある。いや、メガホンはやばい。メガホンは熱すぎる。ヤドリギの種とかいらねえよな。選ぼのがいらんか。選ぼのがいらんな。もうすぐウッドホン覚えるから C60 の選ぼいらねえわ。なんならさ、しかもよ、しかもこいつさ、進化したことによって怪力覚えるんじゃない。怪力の方が敵討ちよりもいいんだけど。覚えないの。誰が怪力すんだよ、じゃあこのパーティー。めっちゃ怪力しそうな見た目なのに覚えないんかい。な、なんすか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 。僕何もし、悪いことじゃない。あ、ママか、ママか、よかった。ママか、なんだ、ママじゃん。いつも電話かけてくださいよ。これ小育さむらって、なんかおる、上になんかおる。これか小育さむら。あ、これだ。クマシュンだと。え、レベル高っ。ちょっと待って、え、レベル高くね。え、クマシュンここで出んの。え、ピノいらんくね。そしたらピノ、もう、もしかして解雇ある、これ。あ、冬だからとかあるんだ。絶対強いじゃんこいつの方が。こいつの、え、こいつの方が絶対強いじゃん。これはちょっと、これ仲間しようぞ。絶対こいつの方が強いじゃん、もう確定で。何レベ進化だズンベアって。しかもさ、クマシュンって、そう、水技覚えるよね。波乗りとかできなかったっけ。ミラーショットぐらい耐えるよこのタイプ1の威力60だから。いくら弱点使うのかな。むしろバニラのミラーショットしないといらんわ。これは捕まえよう。今とりあえず捕まえとくわ。もう32なんてもう二度とお目にかかれないかもしれないから、とりあえず捕まえるわ。あ、怪力も波乗りもいける。神だこのポケモン。うわ、でも捕獲率高い。もしかして、いよいよハイパーボールもなくなってきた。37レベ進化でかい。でも全然捕まる気配しない。やばい、一発こづくか。雪なだらで赤まで持ってくか。こんだけ甘えられてたら大丈夫だ。なんなら減らんかもしれん、一発雪なだらしたせいでじゃ。もうちょい終わらせよう。アドルフの電磁波。
こいつ全然覚えてない。でこのハイパーボールで捕まらんかったらもう一発殴る。これで捕まらんかったらもう一回殴る。よし、よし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 。やべ、俺クマシュンについて何にも知らねえ。波の量を覚えるっていうこととアクアジェットを覚えるってことは知っとる。ツンベアって強いよね。 A130 ぐらいあるよね。氷版リングマってイメージなんだけど、名前ピノでいいかな。ジャンボモナカ、モナカで。じゃピノとモナカの2強冷静に考えて、冷静に考えてよ。48レベル進化のバイバリナいらね。ずぶとい七種の実、攻撃か。え、特攻の方が高いんだけど。